思いっきりぶんどってこい。はい、キャプテン。レイジェル、お前はスイッチを押していろ。キャプテン、また人の家を荒らすんですか？ああ、どういう意味だ？宝島で冒険したり、クラーケンと戦ったり、そういうのは一体いつやるんですか？宝島？クラーケン？クラーケンって冗談だよな。宝島？いっそのことお菓子の島ってのはどうよ。いや、新人面白いやつだな。冗談じゃないって。真の海賊なら略奪とかじゃなくて。レイジェル。あい、キャプテン。遊んでる暇はねえ、さっさと仕事しろ。レイジェル、返事は。あい、キャプテン。行くぞ。それだけはやめてくれ。返して。高そうなもんをどんどん持ってこい。はい、キャプテン。レイチェル、お前はついてこい。閉じ込める必要なんて、もう…もう?その…もう…ああ、もう面倒だからやっちまおうってか。怖いこと言うなって。あ、いえ、その…やっちまったらよ、次来た時に奪うものがなくなっちまうだろ。ああ、それでも我慢できねえってのか。いいえ、キャプテン。開けてください。うるせえ。看護師さんが向いてるんじゃねえか。私は。時間を無駄にするな。
ありがとう。お願いします、子供を助けて。ありがとう。キャプテン、何者かがアジトに近づいてきています。後をつけられたか。面倒だな。誰か行って処理してこい。処理？殺すの？そうだ、うまくやったやつには望みの褒美をくれてやるぞ。キャプテン、あの子供たちでもいいんですか？お、いいな。キャプテン、俺が行きます。キャプテン、私が処理してきます。レイチェル、お前が自分から名乗り出るとは珍しいな。よし、いいだろう。レイチェル行ってこい。アイ、キャプテン。これで脅かせば、ゲゲ！お前は、痛い目に遭いたくなければ今すぐ帰れ！ここを通れなくしちゃえば。ここに来たの？お前、いい加減に帰れってば。最後の警告だからね。爆薬だからね。どういう意味かわかる？火をつけたらとんでもないことになるの。だからもう帰って。おとなしく帰るなら見逃してあげる。死にたいの？無
茶にも程がある。はあ、いや、あなたは悪くない。むしろかっこよかったよ。子供たちを命がけで助けに来てさ。私も海賊になってそんな冒険をしたかった。でも海賊団に入ってやったことなんて、街を襲って人を傷つけただけ。海賊になるって結局こんなものなのかな。冒険は楽しんでこそ。海賊、そう、私がなりたかったのはかっこいい海賊。赤バラに略奪や拉致なんて似合わない。むしろ子供たちを助けなくちゃ。私、海賊王になる女だから。早く子供たちを助けに行こう。ご苦労だったな。レイチェルが侵入者を処理してきたら、こんな田舎からはおさらばだ。ずいぶん楽しそうね、キャプテン。レイチェル、どういうことだ。まさか俺たちを裏切ったのか。お前ごときが俺に銃を向けるだと。もうあんたの下で略奪なんてしない。私が求めていたのは略奪や拉致なんかじゃない。子供たちを離せ。そういうつもりだ。てめえはサメの餌にしてやれ。ちょっとこっちまだ。まあこんなもんかな。あなたたち、大丈夫だった？うん、大丈夫。でも、お腹すいた。そうだね。早くお家に帰ろう。連れて行ってあげる。みんな！怪我してない？助けてくれた。え？ちょっとあいつは子供たちをさらった海賊じゃないか。ええ、そう。私はパパ、違うよ。あのお姉ちゃんは助けてくれたんだよ。助けてくれただって？お姉ちゃん
みたいにかっこいい海賊になりたい。かっこいい？私が？うん、そうだよ。子供たちを放せ。てめえはサメの餌にしてやる。お姉ちゃん、お姉ちゃん、どうすればお姉ちゃんみたいに素敵な海賊になれるの？え？海賊？海賊になりたい？覚えることは一つ、いつも冒険を楽しむの。うん、忘れないよ。私が赤バラだ。私が赤バラだ。待って、まだお礼を言ってなかったから。ハイヒゲの下でいろんなところに行ったけど、やっと本物の冒険を始められそう。全部あなたのおかげよ。ありがとう。ねえ、冒険してるって言ってたよね。今回のことで気づいたの。本物の海賊になるためには最高の仲間が必要だって。君となら楽しい冒険ができそう。どう？私と一緒に冒険に出かけない？ブームは来る。まさか褒めてほしいのか？